チャオ、アモレ隊長です。今朝は最低気温が6度、今季一番の寒さでした。今太陽が照ってて暖かいけど北風があるので体感的にはちょっと寒いです。2週間ぐらい前に干し柿を干してましたけども、いい具合に水分が、抜けてきましたので、次の段階に入ります。